フランクフルト1ボルシアドルトムント、ブンデスリーガ第10節、ブンデスリーガ第10節のフランクフルト対ボルシアドルトムントが現時間5日に行われた。試合は1-1の引き分けに終わり、た。フランクフルトの鎌田大地は、フル出場、1ゴールを記録。長谷部誠は、ベンチ入りしたが、番はなかった。今シーズンの欧州サッカーはダゾーン。いつでもどこでも簡単視聴。1ヶ月無料お試し、セチュー、リーグ戦で6試合勝利がないフランクフルトは、立ち上がりに、強敵ドルトムントから先、点を奪う。開始9分、自陣から出た、ロングフィーに、鎌田が反応して抜け出すと、右足を伸ばし、ボールをコントロール。すぐに、左足での、シュートにつなげて、ゴールに流し込んだ。鎌田は10月3日に行われた第3節、ホッフェンハイム戦以来と、ル今季2点目。約2ヶ月ぶりの得点でチームを勢いづける。しかし、後半に入って56分、0-5でドルトムントに追いつかれると、その後は、チーム得点なく試合終了。フランクフルトは、レで5試合連続の引き分けとなった。得点者、9分1、0鎌田大地、フランクフルト56分1、1レーナ、ドルトムント、両。